今日はまた新しい日本語の今っぽい言葉のレッスンしたいと思います。今日皆さんにお教えしたいのはこれは女子の力でそれをくっつけて「女子力」という言葉です。まあ割と最近 最近の言葉かな多分この5年間ぐらいでよく使われるようになった言葉で、えー、女子の力一体何だと思いますか皆さんそのまあ言葉が意味するものは、まあ、いくつかあってまず一つはそうですね女子力いろいろあるけど代表的なものは料理ができること2つ目は身だしなみがきれい。 えー、例えばすごい綺麗なネイルをしてるとか、あのー、すごい可愛く女の子っぽくメイクしてるとかそういう見出しなので,で3つ目はちょっとしたことなんですけどちゃんとカバンの中にハンカチとかいつも入ってるとかこう自分の身の回りの場所机とかその自分の部屋とか女の子らしくデコレーションしたりとか。 すごい綺麗に整頓してるあとは4つ目は非常にこれ日本的なことだと思うんですけど男性を立てる例えばえお酒の席で男性にお釈をする男性の,そのお酒のグラスが空になってたらすぐに気づいて「あの飲み物次何頼みますか?」って聞いたりとか「近くにビールの瓶とかあったらこうやってお酌してあげる」そういうことをあのスムーズにできる。 そういうことをスムーズにできる力、<laughs> まあこれぐらいかな。え、例えばどういうふうにこの言葉を使うかというと、あの子すごい女子力高いよねとか、女子力アップしたいとか、そういう感じで使うかな。私が思うに、この女子力っていう言葉はとてもその男性がその女性に求めるものを表しているように思います。特にその封建的な日本人男性が女性に求めるもの。 ですね、特にその女子あの男性を立てるとかちなみに私はそのお酒の席で男性にお酌をするのがすっごく苦手ですなんかいつもお酒飲んでると私結構酔っ払いやすいのですぐにぼーっとしてもう周りのこととか全然見てないんで、まあ、正直できません女子力非常に低いです <laughs> でもあの外国人の男性はあの女性にそういうことをえー求めないのですごく楽ですねお酒一緒に飲んでても <laughs> ポーランド人の男性の皆さん 女子力が高い日本人の女の子好きですか？付き合ってみたいなって思いますか？ちょっとそれ興味あります。では皆さん、えー、今日も見てくれてありがとうございます。まだのチャンネルに登録してない人はぜひ、えー、登録よろしくお願いします。コメントもお待ちしてます。えー、皆さんこういう言葉知りたいとかこういうあのジャンルでなんか日本の新しい言葉あったら教えてほしいっていうような、えー、希望があったらそれもコメントにお願いします。 あと私はあのインスタグラムのアカウントも持っていて、特にあのストーリーの方に日本の日常生活のえ様子だとかをアップしているので、ぜひ見てみてください。じゃ皆さん見てくれてありがとうございます。パパー。